はい、皆さんこんにちは、ムケンです。ではね、竜王を捕まえた後、メインストーリーの方は進めてなかったんで、進めていきたいと思います。昨日のね、放送ではツイートバックをね、倒して、まあ、SS ではあるんですけど、なかなかっていうか捕まえれなくて、後でやりまーすって言ったんですけど、その間にちょっと寝ちゃって、2時間に間に合わなくてね、ちょっと残念ながら、ちょっとね、転生どれでしたっけ、これか、イベント、これね、クリアすることできなかったですね。あ、今なんかデビルロードやってんだ。なんかやっぱりちょくちょくやってるんですね。てわけで、デビルロードこれ急遽やりましょうかね。ストーリーの方を今日進めようと思ったんですけど、こっち面白そうなんで、これやりましょう。スタミナ25、OK ですね。はい、じゃあ、中級のデビルロード、倒していきましょうかね。結構いい餌になりそうな感じしますけどね、ゲットした場合はね。どんな感じなんだろう。まあ、とりあえず、行きましょうかね。中級でも結構難しい感じはしますけど、あとちなみに卵論、なんか200万ダウンロード、100万ダウンロード際にね、それぞれもらったんですけど、あれ、竜王に使えるみたいですね。間違ってね、悪魔の騎士にこれ手前のやつに使っちゃったんですけど、ちょっともったいないことしちゃったなと思って、竜王にもね、いけるみたいで、一応竜王にね、ギラガードプラスプラスっていうのがついたんで、まああれ使えたみたいですね。竜王に使えばよかったなというふうにちょっと反省しながら、次回、登場した際はね、竜王に使おうかなと思いますね。まあ300万ダウンロードとかね、あった際にはね、まあ注目したいなと、この効果にもね注目してやっていきたいなと。あとキラマシン3匹いたんで、そいつらをね一応同種配合みたいなのして、上げた感じですね。はい、じゃあ結構竜王が食らってますね。ちょっと回復いないんでね。やっぱり回復にしようかな、後ろのやつは。1匹ぐらい回復いた方が、そろそろね、80あった、あれがなくなりましたね。薬草がね。あ、寝ましたね。ラリフォーマーやっぱやるんだ。まあ結局物理攻撃で行くんで、まあ起きるとは思うんですけど、まあこんな感じでね、眠らして、若干優位に、ね、進めましたね。はい、じゃあまあ今回はデビルロードなんで、それに行くまでにね、おー、こいついるんだ。トロルじゃなく、トロルか。トロルいるんですね。まあ今後ね、まあ、やっぱこのアニメーションがやっぱいいっすね。表情が豊かというかね、ドラクエ10とはまた違う、やられた時の顔の表情とかね、結構まあ特徴ありますよね、ドラクエ、このも、モンパレに関してはね。はい、ではこいつを倒し終えたら、デビルロードに行くと思うんで、そこをね、見ていきたいと思います。あとはね、そいつゲットしたいですね。肉、そうですね、できれば5個がいいんですけど、まあ、10個ぐらい使うかな。ちょっと使ってみましょうか、初めてなんでね。確か25上がるんですよね、あれね。まあ、あれによって違うのかな。モンスターによって違うのかもしんないですけど、はい、じゃあ強敵出現。デビルロードレベル、ロレツが回ってないですね。デビルロードのレベル35。あ、それ以外も、お、危ない、あ、満タンじゃない、満タンじゃない。集まれ、集まれ。集まれ。多分大丈夫。多分大丈夫。うわぁ、マジか。もっと下がんないといけなかったんですね。しまったなぁ。70。火力高いっすね。こればっかはね、前じゃなくて、集まれ集まれ。いや、これ全員寝ちゃうぞ。これまずいっすね。いやー、悪魔の騎士以外は、あ、でも、竜王が起きたか。まあ、なんとかね、薬草14個あるんで、まあ、それはね、しのげそうですけど、オッケーオッケー、あとデビルロードだけですね。メラゾーマ。メラゾーマ1体ですもんね。まあ、一応、近く外しておきましょうか。メラゾーマ、おー、一発で落ちますね。やっぱり魔法系なんですね、デビルロードと同じような感じで。いやー、きついきつい。なかなかきついですね。これもちょっときついかな。この視界、前の方の視界に入ったら大丈夫なんだ。じゃあ前に行けばいいんだね、ああいう時は。いやー、竜王が意外と寝ますね。あれ、動かないんで、やっぱ寝てるとなると。というか、立ち位置、やっぱこの辺がね、ど素人って感じしますね。なかなかね、この後メラゾーマとか食らっちゃうと落ちちゃいますんで、まあ、安全策取って、これ使いましょうかね。あらららら。
ね、ほぼ満タンで、OKOK85。まあね、あのメラゾーマ一発でかなり危ないんで、これが中級なんですね。上級ってどんな感じなんですかね。かなり、危険な感じしますけど。おっと、ちょっと危ないな。前後関係ちょっと変えましょうか。はい、じゃあ、これきついよ。前に前に、前に前に。おー、ミスでよかった。いやー、こればっかりはちょっとねー。はい、じゃあ、あー、まだ。やっぱ中級でもこんななんですね。強っ。7で魔法しか基本効かないのに、そっかそっか、魔法切れちゃってますもんね。なんか MP 使うなで序盤は持ってって、ねえ、火力メイン、大なたっていうかね、粉砕の斧かなんかありましたよね。あれ持ってるのがもう死んでるんでね、キラーマシンがね、ちょっときついなぁ。お、ビギラマ、あ、一発いけるんだ。これで締めかな。最後のあがき、なんかこんなんあるんだ。なんかババコンガみたいな感じですかね。はい、というわけでなんとかね、まあ、今のクエストの中級ね、クリアできました。じゃあそれをね、今、多分捕まえれるっていうかね。はい、一応ね、称号がもらえたみたいですね。はい、じゃあこいつですよね。前回知らずにね、これ 1% でしょ、右の方ね、スカウト率。これね、骨付き肉42あるんで、5% しか上がんないの？これどんどん行きましょう。うわぁ。これ10個までかな。あ、そんなことないですね。15個行きましょうか。76%。はい、行きましょう。これで失敗したらちょっと泣きそうですけどね。76% はさすがにいけるかな？おーしよしよしよし。ちょっと不安でしたけどね。はい、というわけでスカウトに成功しましたってこと。よかった、よかった。15個ちょっとリスク高すぎるんで、まあ、今後ね、やらないと思うんですけど、デビルロードなんとかね、まあ、リストに加えるっていう意味もあるんで、なんとかよかったかなと。中級なんですけどね。上級だと、パーセンテージが若干上がってるのかもしれないですね。なんかそんな予感が。まあ、ちょっと、あれですけどね、予想ですけどね。はい、というわけでね、今回はメインストーリー若干進めていきましょうかね。全部まではさすがに進めらんないと思うんで、10分、15分ぐらい、やっていきましょうか。じゃあ、ここの場所からスタートだったんで、ね、幕が降りてきたとこでしたもんね。はい、では、ここで、もっとちょっとロード時間が長いな。はい、じゃあ、村長、おや？あなた方は、農主村、農主様を探しに来たのかい？だが、あいにく今日は、俺ならここにいる。まあ、農主ね。久しぶりだな、もみけん。なんとなく今日は君に会いそうな気がしていたよ。おお、なんかナンパみたいですね。さて、改めて勝負を紹介しよう。ルールは簡単。あ、そこバトルなんだ。あ、バトルじゃないか。この村から東へ向かい、冬の岬まで、先に到着した方が勝ち。東に向かって、冬の岬ですね。はい、じゃあ、行きましょうかね。歩いて向かうから対等だっていうことで、もみけん隊長、まだやるとは答えてないぞ。ならば死んでもらうまでだ。貴様らに選択権はない。はい、じゃあ冬の岬へ向かえってことで、これをね、クエストやっていきましょう。まあメインクエストなんでね、自然とやる感じでしょう。素敵。なんなんだあいつは勝手に決めやがって。もみけん隊長こうなれば絶対に勝つぞ。結構ね、僕ストーリー進めるの楽しみなんで、ほんと一週間ぶりでね、ちょっと嬉しいですね。まあね、イベントクエストっていうのもなかなかいいんですけど、それとはまた別でね、こっちもね、面白いですね。はい、じゃあ、冬の、岬か。岬への道が開けた。開いた。はい、では進んでね、行きましょうかね。まあそんなね、難しいことはないと思うんで、道中はね。はい、では、やっていきましょう。はい、じゃあ順調にね、まあこの辺はね、進められてね。前回1週間前と違うとこは、竜王が育ったとこか、竜王がね、ゲットしたことぐらいかな。あとメンバーはあんま変わってないと、ライフォーマーを覚えたんで、バンバン使うようになったぐらいかな。まあ竜王もね、普通の火力もやっぱ SS ってだけあって、まあ一番レアモンスターではあるんですけどね。まあこの辺がね、
勝手にやるあたりがあるもんな。作戦どうしようかな。ガンガン行こうぜにしようかな。ガンガン行こうぜだとベギラマとか使いまくるんかな、やっぱり。まあね、でも、ああ、そっか。あんま使わない方がいいっすね。なんか、いざっていう時がね、いざって時があるんで、まあ、ね、いざっていう時のことばっか考えてたら、まあ、行動はできないですけど、まあね、毎回 MP が満タンに回復するわけではないんで、まあ、案の定ね、ベギラマ使いましたね。ちなみに、あとレベルがね、1、2、ぐらい上がれば、ベギラゴン覚えると思いますね、これね。はい、じゃあ、道中はね、まあ大丈夫かなと。おー、なんと、薬草がゼロになっちゃいましたね。80ぐらいあったんですけどね、まさかまさかの底をついた感じですね。はい、じゃあ、爆弾岩みたいなスマイロックがね、粉々になってるのがちょっと面白いですけど、まあ C なんで 20% か。いやー、ぶっちゃけ良かったですね。さっきゲットできて、ほんと。あれで失敗したらね、15個。15個ですからね。はい、じゃあ、道中ね、再開しましょう。お、話ですね。伝説のマスターの名はキンクだわ。あ、いけすかない奴に勝負を挑まれるわ。あー、なるほどね。全く、何がどうなってるんだ？まあ、この島はね、ストーリーのおさらいをすると、マスター、なんちゃら、キャデュラーかなんかが、この町出身なんですけど、王様と喧嘩したっぽいんですよね。それで、まあ、マスターに冷たい、大陸っていうことで、見た目に惑わされるとは、浅はかなやつめ。いいか、大事なのは素早さ、力、身の守り、そして持っている、特技だ。それ、モンスターの話じゃない。もみけん兄ちゃん。マリンカお兄ちゃんと二人だけで話がしたいなーってことで、まあ、こんなとこっすね。はい、ごめんねお兄ちゃんってことで、はい、じゃあまあストーリーね、戻っていく感じですね。はい、ではね、次の場所を行きたいと思います。ヒデリの宿屋に向かってね、行きましょう。まあまあさっきもね、そうですけど、まあ特にね、強いわけじゃなく、まあ、進めていくような感じですね。いやー、コツコツでほんとジェムも貯めて、あ、そうだそうだ。今1100ジェムあったんですけど、この1000はね、やっぱあれですね。なんだっけ、200万ダウンロードかなんかの特典。で、みんなに配られるやつなんで、いや、1000って美味しいですよね。うん。3回今んとこ引けるかな。じゃあ、この後ね、次の動画でね、ジムで、ガチャ回したいと思います。はい、では、こいつはね、まあ、砂漠って感じのサボテンですね。まあ、いろんな大陸がね、まあ、モンパレはあるみたいなんですけど、楽しみですけどね、まだ全然、進んでないって感じですね。ねえ、まあ、基本的にまあ、制限がかかってるっていうかね、まあ、基本どんどん先に進めない。まあ、別物なんでね、配合とか見るとね、結構わかりやすいですよね。モンパレ、普通のモンパレだと、同種転生っていうか、同種配合みたいなのは、レベル50からって書いてあったんですよ、そのサイトとかにね。でもこっちのモンパレの方では、レベル10以上ってなってたんで、やっぱその辺でもう全く別物っていう扱いみたいですね。はい、では、男の子、ウェーン、ウェーン、お母さん。僕、どうしたの？グス、ルッツの村から来たんだけど、はぐれちゃったんだ。モミケンかわいそうだわ。村まで連れて行ってあげましょうよ。待て、今は農主のやつと勝負の最中だ。坊主終わるまで待っていろ。一人はやだよ。僕ついてく。はい、男の子は、モミケンたちの馬車に、勝手に乗り込んでしまった。おー、なかなか厚かましいですね。あー、ずーずーしいか。あー、くそ、ずーずーしい坊主だ。モミケン隊長、村に行くか、冬の岬に行くかは、隊長に任せる、好きにしろ。まあ、ルッツの村行きましょうか、じゃあ先にね。はい、あ、ちなみになんですけど、クエストの更新みたいなのあったんかな？今、ちらっとクエストって見えたんで、なんか週1ぐらいでクエストって更新されんのかな？はい、では若いお母さんですね。これ、どこに行ってたの？お兄ちゃんたち、ありがとう。まあ、みんな、
皆さんがこの子を助けてくださったんですね。母親もちゃんとしろよって感じしますけどね。さすがキャラバンマスターさんは頼りになるわ。どうもありがとうございます。はい、おかげで脳死との勝負は絶望的だかな。まあ一旦ね、まあルーラーではありますけど、まあ戻ったんでこれ助かりますね。ヒデリンの宿屋にもルーラーがあるんで、これは助かるな。はい、じゃあここはねクエストとか酒場がないんで、まあそのまま行きましょう。はい、じゃあ脳死にアウト後ぐらいまでね行きたいですね、今回ね。はい、まあね竜を捕まえたんですけど、まあねどういう風に持っていっていいのかね、今悩み中というかね。まあやっぱりあれかな、回復がいないのが、まあスーパーライトに関してもね、そうなんで、まああのこっちのね、オンパレの方もね割と回復には困ってる感じですね。どうしよっかなって感じで。はい、ではね、まあこんな感じで、まあ順調にね進んでる感じですね。はい、じゃあ、この辺はね、まあ、スキップ。はい、スカウト失敗。まあまあ、しゃあないですね。25% なんで、まあ、こんなもんで。はい、じゃあ、そろそろもうちょいで到着か。まだですね。はい、次ですね。じゃあ、冬の、岬、ここまで行きましょうかね。昔ね、キャプテン翼っていう漫画があって、岬くんっていて、この感じだったと思うんですけどね。僕、あの、翼より岬くんの方がなんか好きだった気がするんですけど、でも、あの、サッカーファンじゃなかったんでね、あんま見てなかったんですけど、なんか意外とサブキャラとかの方が好きだったりするやつだね。おーっていうかバンバンベギラマしますね。まあ持つんすね。 MP 結構高めなんだ。竜王ってやっぱり、あ、後ろにいるモンスターにやったんかな。今ミスした感じになりましたね。はい、なんか褒めてほしいみたいですね。はい、ちょっときついかな。うん、ちょっと場所変えよう。結構ねきつですね。死んじゃうと嫌なんで下げたとこなんですけど。はい、一応まあ左の一番手前に、手前というか一番奥にいる人が食らいやすいのかな。いつもあそこばっか食らってる気がしますね。まああのドラクエでいうと先頭に立ってるみたいなもんなんでしょうね、前の方。はい、じゃあまあこの辺の雑魚は、まあ、まあ苦労することはないですけど、まあなんとかね、まあ死なない程度にやってる感じですね。はい、意外とね攻撃力があって蓄積するときつい感じですね。まあでもやっぱり竜王がいるってだけでやっぱ楽しいっすよね、今後のね。なかなか出ないやつなんで。はい、ではね、こいつをまあ仲間 54% か D か。はい、成功ですね。はい、じゃあついて、まあここまでにしましょうかね、今回はね。じゃあここでのお話をね、見ていきましょう。はい、脳腫。勝負負けたんですね。やあ、もみけんくん、ずいぶんとのんびりした到着だな。クソ、負けたか。あのガキを村まで送り届けなきゃ、もみけん隊長の勝ちだったのに。こう、貴様らは勝負よりも人助けを優先したというのか、思っていたより骨のある連中だな。よかろう、最初の勝負はもみけん、貴様の勝ちだ。なんだってスピードじゃなくて、そっちだったんですね。こっちに来たら逆に負けてたんかな、なんてやつだってことで。いいの、キャラバンマスターはいかなる時も民に尽くさねばならん。その心構えが何より大切だ。もちろん次の戦いでは俺が勝つ。今度はモンスター同士の戦闘で決着をつけよう。いいな。かっこいいだけじゃなくて、潔い人なんで、ね、脳死さん。素敵。マリンカちゃんのハートを一コロですね。ありがとう、お嬢さん。次の勝負は、ここから東。朝日の丘で俺と戦ってもらう。ではまた会おう。はい、というわけで次は朝日の丘。あ、一応メインクエストが、そうなんですね。更新じゃなくて、あ、新しいクエストが始まったってことですね。はい、じゃあメインクエスト。次の10までかな。うん。なんかね、いつも、どこまでだろうっていうのでね、若干ドキドキしながら、やってますね。あ、ここに若干緑の、ここが丘なんですね。あ、じゃあ今回はここまでかな。二つぐらいっぽいっすね。はい、というわけでね、今日は一旦この辺で止めたいと思います。次はね、次の動画ガチャをまずやって、3連ガチャかな。その後ストーリーの進行をね、していきたいと思います。
はい、ご視聴ありがとうございました。よければね、最後までご覧になった方はいいね押して、ぜひね、応援してみてください。はい、ご視聴ありがとうございました。失礼します。